はい、遠山国日本家、南雲新南流平日、仙台同月会の英語をこれから行いたいと思います。まず、初めに、基本となります、型、4つあるんですが、4箇条あるんですが、表、注目、落とし、切り、その1本ずつを、入門1年目、あと高1点、大阪から来て本日来ていただきました小野田本から、演舞をお願いしたいと思います。どうぞよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。続きまして、堀さん、入門5年目、本日は愛知県から、来ていただきまして、耳が、全くちょっと聞こえない方です。それでも頑張ってやっております。2ヶ月に一度、手稽古に来ております。先ほどの小野と同じ内容の演武、4本を行います。
続きまして、仙台同熱会師範代の、佐藤が、表を、何本か、やっていただきます。よろしくお願いします。失礼しました。注目の方です。はい、ありがとうございます。続きまして、加藤師範によります。表7本、あと注目落とし切り1本ずつ計10本の方を演舞していただきます。
ありがとうございました。続きまして、私、キリコ何本でやってみたいと思います。先ほどは東波屋という矢声というんですけど、それを使って体を動かしたんですけども、この霧は、矢声がありません。で、今何をやったかと言いますと、ゆっくりやります。これで相手の、胸をつかまれてますので、胸をの手を取りながらあくびを入れます。で、手が離れなかったときは、ここで手を乗せます。これで跳ね上げます。筋的いきます。肘打ちいきます。ここでまた当てを入れて、むくりという投げにいきます。こういうことをやってみます。もう一度、ちょっと普通のスピードでやってみますと、あとこの演武といいますか、肩の間は呼吸をしません。無呼吸で行います。非常に、一本まともに振ると、結構疲れます。あと、ちょっと何本か1、2本やってみたいと思います。今度は山あいのある方をやってみます。注目いきます。今までは、一人でやっていましたけども、最後に、柔術柔らの方、糸井三本、加藤師範、あと佐藤師範でよろしくお願いいたします。
ね、ね、ありがとうございました。